こんにちは。シルキーのポケットボーイ170と小槌のノコギリケースレビュー。粗めを買いました。じゃあ開封します。じゃあ小槌のシース。じゃあ開封します。開封したシルキーの170。ハンドルがこのようにもなります。低いところの作業に向いてます。通常の位置です。じゃあ小槌のノコギリケース。170がすっぽりです。ちょうどいいサイズです。ありがとうございました。